この取り組みは先月19日、札幌北区のスーパーで70代の男性がアクセルとブレーキを踏み間違えて暴走し、店に突っ込む事故を起こしたことを受けて行われました。事故現場となったスーパーでは、今日警察官などが運転技能に不安を感じる高齢者からの相談に応じたほか、自らの反射神経を確認できる装置などが設けられました。若い時から見たら全然反応速度が遅いなっていう。その時にいざ動けるかっていうのがあれだと思うんだよね。僕自身はまだ大丈夫だと思ってます。日頃からアクセルは優しく踏むように心がけてください。ご自身の運転に不安を感じる、ご家族の運転に不安を感じている方は遠慮なく警察にご相談ください。